乗り過ごしちゃい、乗り過ごしちゃい。乗り過ごしちゃいましたね、はい、乗り過ごしちゃいました、はい、ちょっと私がなんかいろいろ聞いてた聞いてたら乗り過ごしちゃいました。予想してたら予想してたら、はい、予想してあーどこでお医者さんこれはどういう感じですかねとか、いやこれは来ないと思いますよとか言ったら、あーどこで言ったら、いやちょっと乗り過ごしちゃいましたね一息で来ないっていう、そうっすね、全然電車来ない全然電車来ない、この一つ乗り過ごしたら、まあ、今日はジュンさんと待ち合わせしてるんですけど、はい、7レース7レース1時50分、7レースにジュン有効みたいなのが出るんですよ。ジュン有効、ジュン有効1614と本当だ、そうです、藤本元気騎手、そうっす、6番人気ない、まずいい感じのなんか、そうっすね、しかも結構追われてます ね、このレース。あ本当だ、これやりたかったんだけどな、これ間に合うんだろうな。あ、私も割れてるやつがやりたいです。割れてるやつがいいな。なんかあの資金配分もしがやりなしやすい。悩んじゃいます。全体的につきますしね。極端に安いのが出ないから。1点なんとかだとちょっとなんか普通がちょっと資金配分そっちの方に固まっちゃうというか、あそっち選んだら、そうですね。あ、私の語彙力。占いで言われるんですか、なんか言葉が説明足りないなって自分で思うんですけど、こう思う なんてこれもうこれが言えないもんな自分でだって言えてないって分かってるんですよ。そうきついわきついわ占い師の人ずっとちらつくんですもん、ずっとここからピーって。ということで、はい、大いに着きました、着きました、そして合流しましたいや人見知りの人じゃないですか久しぶりなんでしたアミさんとの絡み久々ですね、ちょっと場所変わりますか、いや編集しづれそれということで9レースから、はい、で今日はあの女王杯があるんで、はい、そうですね、行っていきたいですね、はい、まあ、ウメレさん来ますもんね、ウメレさん、ウメレさんと川田さん、川田さん買うんですかね、どうですかね、どうなんですかね、まあ、あでも亜美さんはもうほぼ決まってるみたいです、あらあら、はい、僕はまだ何も見てないんでしょじゃあ9レースからやっていきたいです、亜美さんから、はい、私はこの2番森さんのタイムゴールドで500円勝負されます。なんかシンプルですね、シンプルにまとめようかなと思って、練習練習です、うん、練習、確かに、なるほど、練習基本ですからね、僕はワイド、ランボシさんですね、矢野さんの乗ってるランボシさんから、ここからまあいろいろちょっと買いたいところ、タイムゴールド、カフジフェニックス、デルマヨ太郎と、デルマヨ太郎っすね、デルマヨ太郎じゃなくていやでも、ま、いやもう文字が始まっちゃう、いやいいっす、僕はあの3連服を、13番何でしたっけ、渋流星、渋流星から、そうですね、まあ、一番人気でゴニョゴニョで200円 で、で安いのもあったんで、安いのを資金配分してこう500円100円100円って買ってたんですけど、なぜかこれ1000円買っちゃったっていう、これ何の勝負でもない、そうですね、しかもこの中だったら割とつく方のやつなのに、これまあまあ、まあ、安い順なんですよこれ上から、あーやっちゃった、ね、いきなりやっちゃった、これ来てほしい飛ぼうと思ってやったら、俺なんか金額意外にいったなと思って、そしたらやべ始まる、はいスタートいいですよ、はいはいはい、まあまあいいスタートですよ、いいんじゃないですか、いいね、ベッピンムーン、ベッピンムーン担当前は広がりました、4番手集団も広がった体制、この圏内から10番13番、13番が控えてますよ、大丈夫ですか、まあ、矢野さんも控えてますけどね、みんな逃げとか先行馬なんですけどね、あとは新米方針の方法8番のボラペンさん、マヨ太郎の最高峰
迷ったな。ワンタイセット5番とセラレスタ並んで6番トリアルファルコン12番ベッピンブ後ろに関係で13番3目標3目標よ3着でいいんだ3着でいいんだ矢野さん3着でいいんだ矢野さん内から12番とブレイブランド今度は13番シュリーゼ後ろから追い込みたいで3番確認に行くぜシュリーゼが来ましたね なるほど。ワイドは、あ、そうか、矢野さんから言ってんのか。そうなんですよ。矢野さんが言ってなかったら当たってないですね。それでも。きちえこの1000円きちえダメージでかい。メンタルやられるこれ。ここも10にしようかな。お、10。来ましたね、三河本さん。じゃあ、みさんから。はい、私はワイドで10-14のワイドで、三河本さんと藤本さんで500円買いました。これで勝負したりますわ。はい。で、僕は1からですね。1から、まあ、5-6-10-14、人気どころに流して、気が考えて、うまくです。うまく。はい。五十嵐さん。五十嵐さん。なるほど。いやどうしよう。亜美さんのやつと悩んだんですよ、僕。そうですね。で、悩んだ結果、僕は的場さんと藤本さんでワイド2000円。で、的場さんから馬単で裏表。まあ、相手に三河本さん。いや、三河本さんの馬がね、ほんと、またがった瞬間、もう、くのくだったんで、うわどうしようかなと思って。そうなんですね。でもずっとパドックよく見えてたのは5番のファイナルホールだったんで。そうですね。いやもう最初の方で行こうと思って。僕も50のワイドにしようかなと思って。人気どころすぎて。そうなんですよ。50あと14、3頭のワイドボックスが最低3倍ぐらいだったんで、もう絞ろうと思って。大井から前に上がっていきます。いや松川さん、それから16番大沢の4番ラフニーフィンク中段後ろになって15番のタイムロード9番ベンバムザイモン後ろ通る14番ディーマルティアラ外を進んで11番ザイオン12番グラフィアレネット13番ノアブリッジスは最高峰です。前から後ろでは11番で3コーナー側に入っていきます。残り6分通過先頭はルパンとランスマンです。体半分のリード、2番手10番とジョニス・ベニール、外から8番とメトラ・ワイルドラゴン、内側1番とリコー・アルバトロス、外側2番とジョニス・マージュ、前に迫ってくる7番、チェリオンとジョニス・ベニールに来ました。広がったランから10番、ジョニス・ベニール、先頭に変わる、グランテク1番とリコー・アルバトロス、マトバさん、マトバさん、マトバさん来い、よしよし、マトバさん、マトバさん来い、マトバさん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 、よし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 、マトバさん、マトバさん、やばいやばい、あーでも勝ってね、相手勝ってね、くー、イガラス、おー、くー、僕調子いいっすね。通りましたよ。1-10でしたね。もう14だ。え、松本さん上がってきてますよ。ああ、松本さんが3着じゃないですか。3着か多分。どこ行った？50ワイドは安いからな、ね、ちょっと人気どころ、いや、うまい。1からはうまい。ありがとうございます。うま、まあ、約1万ぐらいになってきました。19倍ぐらいはついてたの。
1470円。あ、違う、あ、ごめんなさい、ワックスクレでした。2060円。おお、すげえ、すげえ。だから1万円ですね。1万円ですね。おめでとうございます。ありがとうございます。こういうことですね。多いはこういうことなんですよ。本誌です。本誌する、やっぱ本誌が多いな皆さん。まあ次がメインレースなんで、まあまあ確かに。ここやりに来てるんで。確かに、の割にはちょっと買いすぎましたけど。そうですね、ちょっと喉やられましたわ。やっぱり1000円のミスから始まりましたもんね。その1000円を、そうですね、あの1000円を取り返すためにちょっと遊んでメインまで行こうかなと思ってますっていう、ってどこ行ったんだろうっていうぐらい買ってましたけど、ね、勝負レースって言って乗せてました。めんどくさいです。新しいです。何番の11か11に気がついてしまった。いや、でかすごいですね。